宇宙世紀史上最高のニュータイプ能力の持ち主、神指弾の登場機ゼータガンダム。いつどもえのクリプス戦役を戦い抜いたこの機体を今回はウェザー。どうもダーティーです。今回はリバイバル版のゼータガンダムをウェザリングで激動のクリプス戦役を戦い抜いた機体にふさわしい汚しをつけて制作します。劇中の太めのマッシブな体型から今風の細身のスタイリッシュな体型になっていて、パッケージアートから完成見本すべてかっこいいんですよね。では早速一緒に作っていきましょう。フェーズ1、仮組み。ではいつものようにニッパーで少しゲートを残してカット。その後片刃ニッパーで残したゲートを2度切りしていきます。あとは説明書通りに組んでいきます。今回はヤスリがけやモールドの彫り直しはせず制作します。で、あっという間に仮組み完成です。パーツの差し替えでウェブライダーにもできるのですが、造形がかなりかっこいいんですよね。で、パーツ処理として今回はアンテナのシャープ化だけしておきます。ニッパーで安全フラッグをカット。その後折れないようにアンテナの面に沿ってシャープにしていきます。こんな感じの仕上がりです。フェーズ2、部分塗装。では部分塗装をしていきます。結構大きめのホイールシールが入っており、この部分を筆塗りで塗装します。まずはホワイトのサーフェーサーで塗装の下地を塗っていきます。塗り分け箇所が多いので、仮組みの時に説明書にマーカーでラインを引いておくと分かりやすいです。では下地のホワイトを塗っていきます。今回の塗り分け箇所はモールドが入っている箇所ばかりなので楽に筆塗りができます。こんな感じに塗料がピタッと止まってくれます。で、こちらシールドのパーツなんですが、このめちゃくちゃ小さいモールドがあるのですが、ここにも塗装していきます。はみ出しても大丈夫です。こちら塗り終わりですね。で、このバックパックの上の部分にも塗っています。ここは白色で塗装は完了です。足の部分はもともと白いパーツなのでサーフェーサーは塗らなくて OK です。この2つのパーツにまず黄色を塗っていきます。ランナーでいうとこの色ですね。これをホワイト、イエロー、オレンジで調色します。調色が終わればランナーに塗って色味をチェックします。で、ここもモールドが入っているのではみ出してもいいのでしっかり塗っていきます。見ての通り僕はわざとカッてぐらいはみ出しています。これは本気で塗ってます。で、こんな感じで OK です。次はこれらのパーツに先ほど作ったイエローにオレンジと赤色を足して調色します。こんな感じの仕上がりでまたランナーに塗って色味をチェックします。あとは各箇所ここもはみ出しても大丈夫なので塗装していきます。次はバックパックのパーツを塗装します。レッドとブラウンでモンザレッドを作ります。同じくランナーでチェックしてから塗装していきます。こんな感じに綺麗に仕上がりました。でははみ出した箇所を溶剤を使って拭き取っていきます。溶剤をつけた綿棒で軽く拭いていきます。強くこすると綿棒がモールドの段差の内側の塗料を残したい部分にも当たってしまうので優しく丁寧に拭き上げます。こちら拭き上げ後です。塗装箇所が多いですが今回はマスキングなしで楽々塗装ですね。次にツインアイのクリアパーツの熊取り部分をブラックで塗装します。まず全て真っ黒にしっかり塗って溶剤を使ってツインアイ部分だけを拭き取ります。拭き取りは塗料の乾燥後に行っています。仕上がりはこんな感じ。部分塗装が終われば半光沢のトップコートを拭いておきます。こちらトップコート5ですね。これぐらいにパーツをばらしてトップコートを拭きました。これからのウェザリング作業がしやすいので小分けにしてます。フェーズ3、スポンジチッピング。水性塗料の焼き鉄色を使ってスポンジチッピングをしていきます。塗料の瓶をよく振って蓋裏の塗料をそのままスポンジにつけてペーパーで塗料を調節します。で、パーツのエッジ部分にポンポンと塗料をのせていきます。こんな感じですね。
今回は割とあっさりめのチッピングにしています。武器類にも少しチッピングします。武器がボロボロなのはやばいので、本当に擦れそうな箇所に絞って汚しを入れています。こんな感じです。で、全てのパーツのチッピングが終わりました。チッピング作業はエッジ部分にまんべんなくするのではなく、戦闘の様子をイメージして強弱をつけてバランスを取ると説得力が出てきます。ウェザリングによって大破した機体や撃墜寸前のダメージを受けた機体、戦闘の汚れはあるけども被弾してないエース機などなど、情報量とストーリーを盛り込めるので楽しい作業ですよね。フェーズ4ウォッシング。ウェザリングカラーのマルチグレーを使ってウォッシングしていきます。よく攪拌した塗料を容器に入れ、そのままパーツ全体に塗っていきます。今回は全体の色味を変えて運用による使用感を出すのと、墨入れを兼ねてウォッシングしています。フェイスパーツにももちろん塗っていきます。こちら塗り終わりです。今回は半光沢のトップコートを拭いているので、乾燥を待つことなく拭き上げ作業に入っていきます。ウェザリングカラーの薄め液、キムワイプ、なければキッチンペーパーで大丈夫です。で、あとは綿棒を使って拭き上げます。ペーパーに薄め液をつけてトントンと叩きながら拭き上げていきます。今回のゼータガンダムは宇宙での汚れのイメージなので、重力方向とかは気にせず叩いてランダムな吹き上げにしています。こんな感じの仕上がりです。で、フェイスパーツのような小さくて凹凸の多いパーツは綿棒で同じように叩くようなイメージで吹き上げていきます。アンテナをつけて微調整していい感じに。で、こちら吹き上げて薄め液も乾いた状態なんですが、その時に思ってるより塗料が残っていることがあるので再度吹き上げます。で、こちら2度吹き後ですね。あと、このように逆エッジ部分にがっつり塗料が残ってしまっている箇所もあるので、よく見直して綿棒で調整しておきましょう。で、こちら吹き上げ後です。パーツ全体の色味がくすんで一気に使用感が出てきました。で、しっかり乾燥してから艶消しのトップコートを拭いておきます。フェーズ5ウェザリングマスター。次はタミヤさんのウェザリングマスター D セットのオイルを使って汚していきます。パーツのエッジ部分を中心にウェザリングマスターを塗っていきます。そのままだと塗った感じが見え見えなので、メラミンスポンジを使って塗ったところの境目をぼかしていきます。黒立ち上げのグラデーション塗装のようにパーツのエッジ部分が際立って立体感が出てきます。このような逆エッジの部分も忘れずにしっかり作業しておきましょう。仕上がりはこんな感じです。アニメ塗りのような線にならないようにぼかすことを意識して作業しています。特に白いパーツはぼかしが足りないと線を描いたようになるので注意しましょう。比較です。塗ったウェザリングマスターの80から 90% を吹き上げる気持ちでメラミンスポンジでぼかしています。全パーツの作業完了後です。先ほどのウォッシングのマルチグレーで全体的に色味がくすんでサイドが落ちているので、黒色のオイルを塗っても自然に馴染んでくれます。スラスター周りは少しぼかしの吹き上げを甘くしてメリハリをつけました。黒いパーツはほとんど見えないんですけど、逆に言えば少し見えるということなのでしっかり作業しましょう。でも画面越しじゃ全然わからないですね。フェーズ6ドライブラシ。エナメル塗料のチタンシルバーでドライブラシしていきます。よく瓶を振って蓋裏の塗料をそのまま付箋につけて、ペーパーでほとんど色が出なくなるぐらいまで塗料を吹き上げます。そしたらエッジ部分に少しだけドライブラシしていきます。シルバーの傷は出来たての新しい傷の表現なので、作業箇所を絞って限定的にやっていきます。このようにまばらに少しだけシルバーをのせています。上腕部とふくらはぎの裏にある動力パイプとフレームの関節部分だけは強めにドライブラシしています。作業後ですね。
ッピングで使った焼き鉄色はメタリック塗料なので金属粒子が入っていて、シルバーのドライブラシと同じ効果があるのですが、上からウォッシングとオイルを塗っているので古傷のようになり、新しい傷をシルバーのドライブラシでのせることで機体にドラマが生まれます。完全に個人の意見ですし、少し大げさなことを言ってしまいましたが、単純に金属表現になり重厚感が出てきます。ファイナルフェーズ、組み立て。最後にツインアイなんですが、この100均で買えるラピーテープを貼ってギラッと光るようにしていきます。で、本来なら付属のホイールシールの上に貼って切り出していくのですが、なぜかシールが見当たらなくてメケントで切り出しています。皆さんは付属のシールの上にラピーテープを貼って、半透明なのでツインアイの形通り切り出して貼っていただければと思います。こんな感じで光の反射が強いのでギラつきます。なんとか切り出し終えたのですが、頭部のセンサー前後2つを青色で貼っていきます。こんな感じの仕上がりです。ここも付属のシールで十分です。では、なんとか難を逃れることができたので、サクッと組み立てて完成です。どうぞ。すみません、途中でいいのが出撃してしまいました。では比較です。もともとのウェブライダー形態のプロポーションがいいので、レザリングで一体感も増してよりかっこいい仕上がりになりました。今回はパーツを一つずつランダムに汚しを入れているので、違和感ない汚れ方をしています。モビルスーツ形態ですね。全体的にサイドが落ちておもちゃっぽさがなくなり、スケール感が出ています。艶消しを吹くだけでプラスチック特有の質感はなくなりますが、ウェザリングすることによってリアリティが出て説得力が増します。今回背景を白で撮影しているので特に分かりやすいのですが、白いパーツにも一体感がしっかり出ています。アップで見ていきます。バックパックも真っ黒なのでグレーでのウォッシングによりシルエットがはっきりしています。パーツ分けも細かく、合わせ目などもしっかり配慮されているので、パーツ処理しなくても十分見栄えがいい優秀なキットですね。いかがだったでしょうか。今回はゼータガンダムを成型色を生かしたウェザリングでグリープス戦役の激しさを表現した作品に仕上げました。ガンプラエボリューションプロジェクトとしてリバイバルされたので、可動ギミックとかパーツ分けが良くて組んでてかなり楽しいキットでした。何よりもハイパーメガランチャーが付属しているのはかなり熱いです。で、この動画が良かったと思っていただけたら高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。何か一つでもためになれば幸いです。ではまた。